できました。天国の話、あの世、なんだこれは。ダメっすよね、やっぱり。それに突然現れたこの園田なる生徒、もしかして俺がモデルか。え、しかも刺したる理由もなく遥か彼方にボコボコにされる。つい市場を挟んでしまった。スランプスランプ、猛烈スランプ、ブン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 、わースランプ。書き直しだ、ボツ。そうだ、編集長、お願いがあります。椎名直樹に会わせてください。その男は私の初恋ヒーローを盗作と抜かして、そのせいで私はスランプに。頑張ってください、応援してます。次の方どうぞ。あれが椎名直樹。噂通り、決して正体を見せない、経歴も何も一切不明の謎の男。次の方どうぞ。蹴りをつけましょう、椎名直樹。答えなさい、椎名直樹。なぜ私を盗作者にしたの？盗作したのはあなたでしょう。どういうからくりがあるの？漫画家なら漫画で勝負しろ。勝った方が本物だ。望むところ。できました。主人公の遥か彼方はダンス部に入部。そこで美人とあだ名される部長と知り合う。美人は遥か彼方とダンスをすることによりその波動を受け、やはりヒーローに変身。変身ムーディービーム。プシュー、キャッ、完璧。どうでしょう。好きだ。は、よし。ガチャ。いつの間に、しかも私の得意料理、ビーフストロガノフ。あん、あん、あん。いただきます。あん。これは、私のと同じ味。盗作！よろしくお願いします。前田でした。